ゆっくりレ夢ムだよ。今日は昭和の遊びと娯楽の昔話なんだ。ゆっくりマリサだぜ。ああ、その手の話好きだぜ。最近さ、近所の公園見ると、遊具が少なくて静かだなって思うんだよね。だな。俺らの頃は夕方5時のチャイムが鳴るまで、泥だらけになって遊んでたぜ。なんか常に全力で、体も想像力もフル回転させてた記憶があるよ。わかる。少しの小遣い握りしめて、毎日が大冒険みたいだったよな。今みたいなスマホゲームなんてなかったから、遊びは自分たちで作るしかなかったんだぜ。本当にそう。だからこそ、あの頃の熱狂ってすごく記憶に残ってるんだよね。全力で遊んで、全力で転んでた時代だな。実はあの頃の遊びって、当時の大人の世界への憧れとかが詰まってたんだ。マジで？ただ暴れ回ってただけじゃないのか？不便な道具に体ごとぶつかって、全力で熱狂してた時代だよね。なんか膝の擦り傷がうずいてきたぜ。あの頃のワクワクを思い出しながら聞いてね。ゆっくりしていってね。畳の上の小さな社会。ルーレットを回して、車にピンクと水色のピンを刺すやつ。よくやったよね。ああ、正月に親戚と畳の上で広げた盤上ゲームだな。そうそう。結婚したり、家を買ったり、借金背負ったりするやつ。子供なのに大人の疑似体験をしてたよな。車にピン刺して、家族が増えるの喜んだりしてさ。わかる。お札の管理役を誰がやるかで、兄弟喧嘩になったりね。俺、銀行役やってこっそり自分のお金増やしたことあるぜ。それ最低じゃん。でもそういうズルも含めて真剣勝負だったよね。当時はただの運ゲーだと思ってたけど、意外と駆け引きあったよな。そうなんだよ。高い家をいつ買うかとか、すごく頭使ってたんだ。あれって、当時の親父たちが夢見てた成功モデルそのものだったんだぜ。どういうこと？就職して、結婚して、家建てて、最後は金持ちになるっていう昭和の理想像だな。なるほど。私たち、遊びながら昭和の社会構造を学んでたんだ。そういうことだな。まさに家族内での小さな株主総会だぜ。現代のゲームも楽しいけど、あの同じ紙幣を奪い合う熱気は特別だったな。相手の悔しそうな顔が目の前で見れるのも最高だったぜ。本当に性格悪いね。でも、またみんなで集まって、あのルーレット回したいな。実は今、こういうアナログゲームがまた流行ってるらしいぜ。へえ、そうなの？ Z 世代とか家族連れを中心に、対面で遊ぶ良さが見直されてるんだとさ。顔を合わせてワイワイやるのが、逆に新鮮なのかもね。時代が回って、また畳の上が熱くなってるってわがだ。あの頃の家族会議みたいな空気、なんか忘れたくないよな。こたつのみかんと一緒に思い出すぜ。鉄の塊と遠心力。公園に行くと、とにかく重い鉄の塊にぶら下がって遊んでたよね。出た、気球儀みたいな回るやつと、ぶら下がる回線塔だな。そう。年上の子が全力で回して、年下は振り落とされないように必死にしがみつくやつ。あれマジで限界突破してたよな。遠心力で体が真横になるんだぜ。俺、一回手が滑って植え込みに吹っ飛んだことあるぞ。危なすぎ。でも当時は、多少の擦り傷は遊びの勲章だったよね。だな。あれは子供たちだけで運営する小さな絶叫マシンだったんだぜ。誰がエンジン役で回すか、謎のルールとかあったよね。あったあった。ちょっと生意気な奴が強制的に回されてたりな。あの重い鉄パイプの感触、今でも手に残ってる気がする。スピード出しすぎたら危ないって、体を張って物理の法則を学んでたよな。本当に、自分で限界を見極めるのが遊びだったんだ。今の公園からは、そういうダイナミックな鉄の遊具、消えちまったな。なんでなくなっちゃったの？事故を防ぐための安全基準が変わって、予測できない危険は排除されるようになったんだ。まあ、指挟んだり飛ばされたり、確かに危なかったもんね。遊び方が悪いで済まされてた昭和がおかしかったのかもしれないぜ。でも、あのスリルを自分たちでコントロールする面白さはあったよね。ギリギリまで耐えた時の達成感、すごかったもん。わかるぜ。あの鉄の匂いと泥っぽさ、最高のエキサイトだったな。今思うと、すごく贅沢な遊び場だったのかもしれないね。あの遠心力に耐えた軽眼、無駄じゃなかったって思いたいぜ。泥だらけで帰って、よくお母さんに怒られたな。うちの親父なんて男の勲章だって笑ってたけどな。時代がおおらかだったんだね。あの頃の公園の熱気、
もう一度味わってみたいぜ。あのヒリヒリする感じ。なんか懐かしくて泣けてくるよ。ああ、ガがした膝小僧がちょっと恋しいぜ。風を切る魔法の靴。普段の運動靴に金属のベースを乗せて、金具で締めるあれも流行ったよね。ガチャガチャなるローラースケートだな。光源氏のあれだぜ。そう、普段の靴に装着して、鍵みたいな金具でキュッと締めるやつ。アスファルト滑ると、ゴロゴロゴロ、ってすげえ騒音だったよな。近所中に自分がどこにいるかバレるレベルの音だったよね。でも、風を切って滑る爽快感は最高だったぜ。まさに、自力で手に入れた魔法の靴って感じだったな。アイドルに憧れて、みんなバック転とか練習しようとしてたよね。俺もやったけど、見事に頭から落ちて泣いたぜ。私はうまく止まれなくて、そのまま電柱に抱きついてたよ。ブレーキかけるの、結構な体幹とバランス感覚が必要だったからな。最初は絶対に転ぶから、痛いの我慢して覚える根性の遊びだったね。あの金属のパーツを靴に合わせるカチャって音、たまらなかったぜ。わかる。特撮ヒーローが変身ベルトつける時みたいな高揚感あった。靴底に車輪がついた瞬間、ただの小学生が無敵になった気がしたんだぜ。そうそう。ちょっと背が伸びたみたいで誇らしかったな。あの前後に車輪が並んだクワッドタイプって、意外と安定感あったんだぜ。今はインラインスケートとかキックボードが主流だよね。今のは静かでスムーズだけど、あの荒々しいゴロゴロ音がないと寂しいぜ。あの音聞いて、〇〇くんが遊んでるって家の中からわかったもんね。だな。音で友達が呼んでるのがわかる時代だったぜ。あの重たい金属の塊、なんであんなに輝いて見えたんだろうね。みんなアイドルになりたかったんだよ。本当に、日が暮れるまで滑ってたの思い出すな。鍵なくして、靴から外せなくなったのもいい思い出だよ。そのまま家には行って怒られるまでがテンプレだな。なんか全部が愛おしいよ。接着剤と全集中の時間。小遣い握りしめて近所の模型屋に走ったのも、いい思い出だよね。プラモだな。箱を開けた時のワクワク感、たまらなかったぜ。爪切りでパーツをパチンって切って、接着剤を慎重に塗るんだよね。そう、はみ出すと透明なパーツが白く濁っちゃって大惨事になるやつ。あれマジで凹むんだよね。あの独特の匂い、今でも鼻の奥に残ってるよ。あの匂い嗅ぐと、何時間も無言で机に向かってた時間を思い出すぜ。まさに子供にとっての初めての職人体験だったよね。アニメのロボットとか、お城とか、いろんな種類があったよな。ロボットブームの時は、人気のあるやつはすぐ売り切れちゃって大変だったな。箱の横の完成写真見て、俺にも作れる、って謎の自信があったよな。で、いざ作ると隙間だらけになったりしてな。今のプラモって、接着剤いらなくてパチンとはめるだけらしいよ。そうなの？色も最初から塗ってあるって聞いたぜ。便利になったけど、あの接着剤に苦戦した不便さが面白かったんだよね。失敗したら取り返しがつかないからこその、完成した時の達成感だぜ。だな。デジタルゲームのものづくりもいいけど、物理的な重みがあったよ。失敗したパーツをどうごまかすかも、創意工夫だったしな。今じゃ大人の立派な趣味になってて、一箱数万円するのもあるらしいね。子供のおもちゃから、本気の趣味に進化してるんだぜ。あの頃、接着剤で手ベタベタにしてた私たちも、少しは成長したってことだね。机に接着剤こぼして、塗装が剥げたのも懐かしいぜ。親にめちゃくちゃ怒られたよね。でもあの匂いと空気、なんか心地よかったぜ。あのおもちゃ屋の棚の匂い、忘れたくないね。実家の押し入れ開けたら、作りかがのが出てきそうだぜ。不便さが愛おしい。まとめると、盤上ゲームと公園の遊具とプラモデルで、結局あの頃は不便さを楽しむ時代だったってことなんだ。だな。あの頃の当たり前の傷や失敗が、今は贅沢な景観になってるぜ。あの頃を思い出すと、なんかすごく嬉しいな。親父や近所の友達の顔まで、一気に浮かんでくるぜ。同じ世代であったって思った人、コメントで昔話を聞かせてね。うちもガチャガチャ鳴らして滑ってたって人、いいねもらえると次の励みになるぜ。次の昔話も準備するから、登録して待っててね。夏休みの肝試しの話とか、まだまだ語りたいことたくさんあるぜ。またね、また昔話しに来てね。またな、いい夜にしてくれよな。